はい、どうもルルシでございます。今日はですね、コスメ紹介を久々にしたいと思います。私はなんですけど、秋になってくると赤リップを塗りたくなるんですよ、無性に。で、コスメとかもね、結構赤系とかボルドーとかちょっと紫っぽいね、色合いのコスメが増えてくるので、今日はね、赤いリップの、おすすめを紹介したいと思います。はい、そのリップがこちらでございます。じゃじゃーん。はい、こちらです。こちらがですね、レブロンのウルトラ HD ジェルリップカラーのお色が715と755でございます。はい、このレブロンのウルトラ HD ジェルリップカラーっていうのは結構前から発売されてるんですけども、その中でも新色、秋の新色が出ていて、この715と755を買ってきました。で、赤リップって結構ビビッドな、本当に真っ赤をつけると浮きますよね。だけどこのね、2色はとても、つけやすい赤色だと思ったので紹介したいと思います。で、すごいコンパクト、細くてコンパクトなので化粧ポーチにも入れてても、すごくかさばらなくて私は好きですね。で、手にのせるとこんな感じの色味です。なんて言うんだろう、本当に真っ赤っていうよりはちょっと、ちょっとほんのちょっとボルド寄りなんだけども、そこまで暗い赤じゃないのでパキッとした赤なんですけども、つけやすい色なんですよね、すごく。はい、次に715なんですけども、こちらね、すごい人気みたいで私は取り寄せてもらいました。プラザに行ったんですけども、この色だけ完売しててちょっとなくて、取り寄せてもらって買いました。で、こちらの色の方がちょっとブラウンが強めなんですよね。上が715で下が755です。わかるかな。多分上のこの715の方が、つけやすいっていうか使いやすい、赤系のリップかなと思います。すごいいい色ですよね。ではまず755の明るいレッドからつけていきたいと思います。これね、結構パキッとした色なのでつけるの難しいんですけど、つけますね。はい、今塗っていきました。すっごい赤すっごい赤ですね。これパーティーとかにつけてったらすごくね、華やかでいいと思いますね。すごい塗り心地もうスルスル、すっごいみずみずしくてすごい塗りやすいです。で、私おすすめのつけ方がありまして、今普通に塗ってそのままなんですけれども、あまりにも色が濃すぎるなって感じる人はまず1回ね、ティッシュでオフします。1回だけ、それをこうやってね、くっつけるだけ、こうやってオフします。こうするとちょっと薄くなったの分かりますかね。で、これでもまだ濃いと感じる人は追加でオフしていきます。そうするとちょっとね、オレンジ寄りの、つけやすいカラーに変化します。はい、今ねちょっと結構オフしたんですけども、それでも色めっちゃ残ってますよね。真っ赤っかがちょっと苦手なんだけども、赤リップつけてみたいっていう方は最初こういうつけ方すると、あんまりね浮かないので、結構、いい感じにね、色づいてるけど真っ赤ではないので、つけやすいかなと思います。次にね、こちらの715のブラウンがちょっと強めな赤をつけていきます。はい、こんな感じです。ブラウンがねちょっと多めに入っているので、すごくつけやすいね、暗めな赤だと思います。これからね、秋冬になってくると洋服のトーンが結構落ち着いたカラーになってくると思うので、そういうのをね、赤リップで締めてあげるとグッドなんじゃないかな。ちなみに今日紹介したリップは1300円です。税抜きなんですけども、かなりプチプラでいいリップだと思います。2色紹介したんですけども、どっちもおすすめなんですが、どちらかといったら私は715の今塗っているちょっと暗めなね、レッドがちょっとすごく、おすすめです。はい、で、今日は赤リップの紹介をしようと思ってたので、アイメイクもちょっと赤っぽい色にしました。こちらエクセルのアイシャドウなんですけども、これすっごいおすすめ、サナエクセルのスキニーリッチシャドウの、SR06、これもねすごくいい色で、そこまでね、ボルドーが強くないのでつけやすい、赤系のシャドウですね。ブラウンが強いのですごくつけやすい、カラーになってます。結構ね、カラーの入ったアイシャドウってつけるの難しいですよ、私の中で。だけどこれはね、いつものブラウンのアイシャドウと同じように薄い色から、濃い色に向かってつけていくと、ほんと綺麗なグラデーションになって、そこまでね赤が主張してこないので、すごくつけやすいです。
はい、というわけで今日はレブロンの、おすすめの赤リップを紹介していきました。すごくプチプラで、塗り心地も素晴らしいので、ぜひね、使ってみてはいかがでしょうか。ではね、本日も最後までご視聴いただき誠にありがとうございます。次の動画でまたお会いしましょう。またね、バイバイ。